はい、皆さんおはようございます。今日も今朝の一曲行ってみたいなと思います。昨日はですね、ブルースクリニック習ってきましたね。昨日の出来高をねまずやりたいなと思うんですけど、やっぱブルースってかっこいいですね。昨日はですね、僕もブルースはいっぱい聞いて練習もしたことあったんですけど、ずっとそのブルースの練習から離れてて、コード進行から何からもすっかり忘れてる状況だったんですけども、ちょっとずつ思い出して、頑張って練習しました。それでは昨日の出来高をまずそれでいってみます。ブルースの、コード進行、ってな感じです。はい、まあこれを繰り返してね、こういう技とかも入れたりね、でこういうね、技も入れたりして、まあ今後もですね、ちょっとブルースレッスン、参加していきますんで、だんだん上手くなって、セッションがねできるようになったらいいなと思ってます。はい、じゃあ、今日はですね、そんなブルースつながりで、ブルースの曲を、歌いたいなと思います。はい、今日はですね、そんなブルースのつながりで、ブルースの曲を歌いたいなと思います。まあブルースっぽく弾けるかどうかはまだそんな技はないんですけども、聞いてください。ビギンの恋しくて。恋しくて泣き出した日々なども忘れたの、今さらは戻れない、傷つけ合った日々が流すギターの戻る気はないなんて嘘をついて笑ってても信じてた、もう一度もう一度あの頃の夢の中、交わす言葉、行き詰まりの嘘、好きなら好きとせあけ、言えばよかった。 I remember, do you remember? わけもなくて笑った頃、 I remember.Oh, oh, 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 oh. 、はい、こんな感じです。まあでもこの曲はね、もう本当なんかおしゃれな感じがあって、当時はもう衝撃的でしたね。イカ天でね、初めて見て、未だにもう大好きな曲です。はい、今日はですね、またライブイベントがありまして、夜はまた大忙しだと思うんですけども、昨日もね、帰りが2時ぐらいとかになったんで、今日はどうなるんだろうっていう感じなんですけども、イベントスタッフとして、楽しんでいきたいなと思います。はい、それでは皆さん
良い週末をお過ごしください。またね。